なんだと？ヤクザが偉そうに説教垂れてんじゃねえぞ！こら！さあ行くか。ちょっと待てよ。おい、そんなに急ぐな。社長さん、一緒にホテル行きましょう。サービスしますよ。おめえ、この辺りの店ちゃんと出入りしてるか？当たり外れも含めて何でも知っとかねえとな。金ケチって溜め込むのもいいけど、こういうご時世だ。金は使いようで売買にもなる。で、その手の情報をつかむには街で遊んでアンテナ張らねえとな。この街でしのぐってのはそういうことさ。可愛い女子大生がよりどりみどりと言われ、ついていったらバーバーばっかり。5000円ポッキーのはずがぼったくられる。そういうのも全部勉強だと思えばいい。つうか、そう思わねえとやってられねえだろう。なんだ、今のは物の例えであって、別に俺が実際に体験したってわけじゃ。まあとにかく今日は俺のおごりだ。おめえもたまには楽しめ。いいな。おい、マジかよ。どうやってあれだけのお嬢様を落としたんだよ。
行くぞ。Hey. What? No. Hmm. さあ行くか。タクシーで行くか。そこは適当に合わせといてさ。行くぞ。前から思ってたけどよ、おめえいい声してるよな。曲のチョイスは渋いけど。悪かったな。流行りの曲はよく知らねえんだ。なら少しは勉強しろって。流行りに遅れた男はモテないからな。そうか。つっても男のアイドルなんかは俺も今勉強中だ。知ったかぶりして何とかやり過ごしてるよ。それ周りにバレてんじゃねえのか。かもな。やっぱアイドルっつったら女だ。最近はマジで可愛い子が多いぞ。おお、そうなのか。ああ、帰ったらチェックしてみろよ。案外ハマって俺より詳しくなるかもな。さあな。そのうち俺ら二人8匹でコンサート行ってたりして。お互い想像したくねえ姿だ。だな。
金ならあるって。おお。Hey. Yes. Oh. いや、お。Yes. おう。Yes. なあ、おい、かかってこいよ。ひらめいた。なあ、Yes. そうだな。
うん。おい、おいえそうね、そうです。俺を口がくせんだよ。後悔するなよ。高校行く金が欲しくてすみません。そこは適当に合わせてみてさ。おお。
飲んでってくださいよ。帰りませんか？何が起きてもおかしくない。大丈夫だ。行こう。
きやがって。
誰だ。何がさ、お野郎。うん